かで始まる言葉で語彙を増やしましょう。かき、かぎ、かげ。かげは N1 の漢字ですが、かきとかぎは日本語検定試験の漢字ではないようですね。日本の秋といえば柿。砂糖を作れるようになる江戸時代までは、柿は身近な一番甘い食べ物でした。昔はどの家の庭にも柿の木があったそうです。光のない影はなく、また影のない光はない。傘、壁、川。N5 の川と N2 の川、同じ川でも、日本の川は縦線3本の川の漢字が多いです。音読みでがと読む川は、大陸を流れる大きい川というイメージがあります。中国に国破れて山がありという有名な詩があります。国は滅んでも故郷の美しい景色はあり続けるという意味です。多摩川です。全長138km で東京、神奈川を流れる大きな川です。どんな壁がありますか？壁にぶつかったら乗り越えましょう。壁にぶち当たる。言葉の壁、壁を乗り越える。肯定アクセントに気をつけましょう。影は2つ目の下を下げます。川は2つ目の和を上げます。影、川、柿、鍵、影、傘、壁、川。絵を見て言ってみましょう。漢字のリストです。柿、鍵、影、傘、壁、川。かで始まる言葉を集めました。次回のきで始まる言葉もどうぞお楽しみに。それではまた。